さあ関門海峡を越えて向かう今回のさすらい診療日記、最初にゆかり先生が向かったのは山口県下関市。今からあの乗馬クラブでミニチュアポニーの女性はいをします。はい、マルコ、あれマルコ、マルコが早速、マルコ、マルコはポニーよりさらに小型の馬でミニチュアホースやミニチュアポニーと呼ばれています。ね、よろしくお願いします。こちらの乗馬クラブではたくさんの馬たちが飼育されています。ただ発情の時期になると大きなメス馬の発情に小さなマルコまで反応してしまうんだそうです。体格差も大きく事故につながりかねません。去勢はそのためなんだそうです。メスが発情するとやっぱりかかっていこうとするんです。だからやっぱり事故が、確かに体格差ありすぎ。マルコに心穏やかに過ごしてもらうための去勢の処置なんだそうです。まず麻酔の注射を打つ血管を探しやすくするためバリカンで毛を刈ります。そして麻酔を注射、おとなしくなったところでたまたまを取る手術を行います。あ、それがいいや、大丈夫だよ、これね、大丈夫よ。あ、嫌な、おお、あ、もう嫌やね。じゃあもうなしでやるかね。いくら小さなマルコでも本気で抵抗されたら大変です。はい、はい、じっとして。注射は暴れたりせんのよね。いや、今まででもあれ、これインフルやらせたけど、ああ、倒されちゃいました。こうなれば総力戦、マルコのためにもと安全に配慮しながら麻酔を打たせてもらいます。入れます。はい、OK、OK、麻酔が効いてマルコがおとなしくなってくれました。目の上も、はい、でしっかり頭が上がったら体を起こすから、はい、早速手術に取り掛かります。でもすごい、これすごい。突然天候が悪化し大粒の氷が降ってきました。が手を止めるわけにはいきません。ゆかり先生、落ち着いて手術を進めます。そして手術は無事成功。マルコもゆかり先生もお疲れ様でした。その後の様子を動画で送ってもらいました。穏やかに過ごすマルコ、これからも元気でね。ここね、ここは福岡県糸島市。この空き家でゆかり先生ある計画を立てているんです。中に入ると今ここに医療機器突っ込んですよ。もう頑張ってるよ私、あの借金区ですよ。これ超音波、結構まだ3年もの、みんな一応中古なんですけど3年もので、これレントゲン、これまた倒れてるけど、これもすごいいいやつね、犬猫用の。実はここに診療所を構え人と動物の理想郷作りを目指しているんです。ということはもしかしてさすらわなくなるんですか。あ、さすらいはするで、ここもあの拠点に人が集う場所。実はすでに獣医師を目指す学生らが宮崎から研修で泊まりに来てくれたり、自然豊かな環境を舞台にゆかり先生の夢は広がっています。ここ無駄に広いね、ここ、ここで動物洗えるとかいう、ヤギ洗えるよ、ここ。米作りたいんですよね、やっぱ。米。あの感覚がすごいですね。あのお風呂見て、あ、ここヤギ洗える。もう動物愛が伝わってきますね。ここも大奮闘されているということで。でもなんか一つ拠点ができることでまた、ね、先生の活動にも広がりが、ね、できそうですね。でもさすらうのはやめないと。さあ、もういろんなところで先生待ってますからね。動物を見ながら、うん、
学生たちも見ながら、うん、で以前から探していたそうなんですが、今回は糸島にいい場所があったということで、ゆかり先生の台本も、ね、海もすぐ近くだなんでしょうね、砂浜見えてましたけど、ちょっといろいろまた時間を置いたら田畑ができてるかもしれません ね、 ねでしかもその獣医師を目指す若い人たちとも交流をそこでしていくっていう、だからまあゆかり先生の思いをね、こうずっと受け継いでいく人たちもあそこで生まれてくるかもしれないってことですね。研修生の中からゆかり先生みたいな人がたくさん生まれるんですね。楽しみです、はい、そんなこう、まあ、たくさんゆかり先生みたいな方が生まれてほしいというクラウドファンディングもですね、はい、進行していまして、あの検索スーパーがありまして、あ検索をですね、園平動物総合事務所で検索していただけるとクラウドファンディングの詳細も出てきますので、皆さんぜひご参加ください。以上ゆかり先生のさすらい診療日記でした。